きまでいたはずなのに、ここにマリモが。あっちに戻っとる。マリモさん、さっきまで外に出てきとったやないの。マリモさん、ぬくぬくですか。こんにちは。はい。はい。マリモさん、ぬくぬくしとりますか。え？かわいらしかねえ。相変わらず。暮らして。え？マリモさん。ちょっとゴロゴロ言い出してきたね。マリモさん、いい。もう冬やけんね、あったかいのが特に気持ちいい季節でしょ。一緒に寝たい。ね、一緒に寝たらあったかいやろね。マリモちょっとよだれ垂れとりますよ。水飲んだ場合ね、拭いとってあげようかね。うん、気持ちいいですか、ゴロゴロ言うて。うん、スポッて挟まっとるやん、そこに。うん、ほほほほ。マリモを見送ると幸せな気持ちになるね。うん、見てくれてる人もそんな気持ちになるといいね。でもやっぱ一番は触りたいって思うやろね、この柔らかいね。いつもみんなマリモ柔らかいって言うけんね、マリモを触りたい人がいっぱいおると思うよ。ってなってきたね。眠たい。ちょっとさっきまでね、せっかく出てきとったけん撮ろうかなって思ったけど、おお、ね、この動画はおそらく今日上がるかな。今日の今5時ちょっと前か、すぐに編集してすぐにあげたいと思います。マリモ、マルも来たよ。水の、水めちゃくちゃ飲みよるよ、マル。マリモさん、よし、じゃあマリモまたね。ゆっくりあったかくしといてください。またね。はい、バイバイ。よいしょ。ねえ。